サラウンドの再生システムを構築する際、参考となるスピーカーセッティングの方法をご紹介しましょう。サラウンドスピーカーの使い方に関しては、大きく分けて2つの方法があります。一つは、ダイレクトサラウンドと呼ばれる方式で、各スピーカーは直接音声情報が伝わるようにリスナーに向けて設置します。ディフューズサラウンドと呼ばれるもう一つの方法は、主にサラウンドスピーカーをリスナーに向けることなく、サラウンド音情を再生するものです。ダイレクトサラウンドについて、もう少し詳しく説明しましょう。ダイレクトサラウンドは、DVD 作品の中でも、音楽作品の 5.1 チャンネルミックスによく用いられるモニターシステムです。特徴としては、各チャンネルの音声の定位感が向上し、例えば、フロント左とリアの左の中間に楽器を配置するなどの細やかなパンニングや位相情報を再現しやすくなります。ただし、このモニタリングでの最適視聴位置は狭くなります。ダイレクトサラウンドを構築する際には、できる限りメインの5つのスピーカーを同一距離に設定し、高さも揃えます。各スピーカーは同一円周上に並べ、円の中心に向け、その中心がリスニングポイントとなります。5つのメインチャンネルには、基本的に同一のスピーカーとアンプを使用してください。ダイレクトサラウンド方式には、サラウンドスピーカーをセンターから100度から120度の間に置く設定方法があります。これは国際電気通信連合の無線通信部門が提案し、マルチチャンネルの放送番組を作成するスタジオや音楽作品をミックスするスタジオで取り入れられているシステムです。一般的には ITUR 方式と呼ばれており、特徴としてはステレオ2チャンネルのモニタリングの理想とされるフロント LR に対して正三角形の頂点がリスナーのポジションを崩さず、マルチチャンネルに対応しているということです。高さに関しては耳の位置としていますが、特例としてサラウンドスピーカーを仰角15度までなら高さを上げることができるとされています。サラウンドはサイド感が強くなり、後方に定位する音声に深さを感じにくくなります。ダイレクトサラウンド方式でも、サラウンドをセンタースピーカーから135度の位置に置いた場合は、ITUR 方式で不足しがちだったリアの深さを補うことができ、後方のステレオ感も失われません。この135度という角度は、一般的にサイドとリアの境界であると言われていますので、これ以上大きな角度を用いると、リアの存在感が強調され、ステレオのイメージが失われることもあります。したがって、図のように150度まで深くなったサラウンドスピーカーの設置方法では、サラウンドチャンネルのステレオとしてのイメージは感じにくくなってしまいますが、フロント右からリア左にパンニングするような音声は、リスナーを抜けていく効果があり、リアの深さを演出することができます。いずれのスピーカー設置にも特徴があり、どれかが正解であるというわけではありません。好みのサラウンドスピーカーセッティングから試してみることをお勧めします。一方、ディフューズサラウンドは、サラウンドスピーカーに明確な定位感を求めるのではなく、包囲感を演出するもので、映画や映像を伴う DVD 作品に用いられるサラウンドモニタリング方法です。その具体的な方法は、サラウンドスピーカーをリスナーに直接向けないという方法や、サラウンドスピーカーに音の拡散性のあるダイポール型を使用する方法です。この場合、サラウンドスピーカーをフロントより高くして、映画館の音響システムに近づけることが多く、包囲感を再生するためには効果的です。この場合の高さは、耳の位置に対して60センチから1メートルの間が良いとされています。またスピーカーの距離も同心円状にこだわる必要はありません。その他にサラウンドスピーカーを複数用いてディフューズ効果を高める方法があります。この方式にプロロジック 2X などの 7.1 チャンネル対応デコーダーを組み合わせることで、
さらに効果を高めることができます。しかもスピーカーの配置によってダイレクトサラウンドで紹介した110度と150度の性格を併せ持つことが可能で、後方左右のセパレーションと後方真後ろの距離感を演出することができます。ではこれから実際のスピーカー設定を行ってみましょう。ここでは ITUR 方式に即したダイレクトサラウンドによるスピーカーの位置決めを行ってみます。まずリスニングポイントとなる基準点を決定します。条件としては部屋の中央付近でディスプレイの正面になるようにしますので、画面から垂直に伸ばしたメジャー上に画面の視認性やサラウンドスピーカーの設置用スペースを考慮した位置を決め、そこに拡大した分度器を置きます。この時ディスプレイ方向に分度器の90度の部分を向け固定しておくと便利です。次に先ほど画面から垂直に伸ばした線上にセンタースピーカーを設置します。画面をスピーカーが遮ってしまう場合にはディスプレイの下に横置きするなど工夫してください。この時スピーカー面からリスニングポイントまでの距離をメモします。画面では240センチです。次に左右のスピーカーを設置します。メジャーを分度器の60度のラインに合わせ、メジャーのメモリがセンターの距離、つまりここでは240センチになるように合わせます。メジャーの先端が右スピーカー、バッフル面に合うようにスピーカーを移動してください。左スピーカーに関しては120度で同じ距離に設置してください。サラウンドスピーカーを設定する際は、分度器の中心を動かさずに180度回転させ、メジャーを20度と160度に合わせ、左サラウンドと右サラウンドを設置します。理想的にはフロントと同じ距離に置きたいところですが、スペースの関係から近くになる場合はその距離をメモしておきます。これで各スピーカーの設置が終了しました。最後にリスニングポイントをマーキングするか、椅子に座った際に耳の位置がポイントの上に来るようにしましょう。サブウーファーはベースマネジメント機能でメインチャンネルから配分された低域成分や LFE の重低音を再生するものなので、120Hz 以下の成分が主に出力されます。このため指向性を感じることは少ないとされていますが、後方に置いたりすると音像定位に違和感が生じます。壁際や部屋の中央など音響特性的に得意な場所に設置することは避けた方がいいでしょう。ここでもリスニングポイントからユニットの中心までの距離をメモします。できれば前方 LCR のいずれかの付近に置き、なるべく音情的に溶け込みやすい位置を探してください。ここまででスピーカー設置とリスニングポイントの設定が終了しました。計測した距離を AV センターのスピーカー距離設定項目として入力すれば、各スピーカーからの音声到達時間の調整が完了します。この時間調整は厳密に調整するならケーブルの長さの違いなどによる影響も取り除けますが、そのためには専用の測定器が必要となります。スピーカーケーブルの長さをすべて揃えることにはこうした意味があるのです。各スピーカーの再生帯域をもとに AV センターのスピーカーコンフィグレーションを設定します。スピーカー単体で 50Hz 付近までの低域再生能力があると思われる場合はラージ、そうでない場合はスモールとしてください。ではこれからセッティングのチェックを始めましょう。まず各スピーカーが正しく接続されているか確認します。L です。C です。SB です。LS です。時計回りにスピーカーのチャンネル名を呼びました。合っていましたか？
もし異なるスピーカーから音声が再生された場合は、接続を確認してください。また、SB を設置していない場合は、LS と RS にて同時に再生されたはずです。音量バランス調整は、正確さを求めるなら、専用の測定器を必要とします。映画館やスタジオなどの調整では、騒音計を使い、測定用信号を再生して、各スピーカーからの音量が等しくなるようにします。この厳密な調整方法では、測定器やその取り扱いに関する専門知識が必要なため、ここでは視聴によって音声バランスを調整します。まず、LR から同層で同レベルのセリフが再生されます。リスニングポイントから動かずに、センタースピーカー位置に定位するように、R チャンネルの音声出力レベルを調整してください。LR の調整です。セリフがセンターに定位しているかチェックしてください。どちらかが偏っている場合は、まずスピーカーの置き方を確認してください。それでも修正されない場合は、左に寄っている場合、右の音量を上げてください。右に寄っている場合は、右の音量を下げてください。どこに定位しているかわからない場合は、この後の逆走音声で確認してください。次に LR から逆走のセリフが再生されます。この状態でセンターに定位する場合は、スピーカーケーブルの曲線が間違っている場合があります。接続端子を確認してください。LR の調整です。逆走で再生されていますので、音像は正面に定位しません。もし正面に定位するのであれば、スピーカーケーブルの曲線を確認してください。次にセンタースピーカーの調整です。これからセンタースピーカーレベルの調整のため、LR からセンター定位する音声が出力されます。続いてセンタースピーカーから同じ音声が再生されます。もしセンタースピーカーからの音声が LR から再生された時より小さければ音量を上げてください。大きい場合は下げてください。LR の音声レベルは変更しないでください。
センタースピーカーの位相を確認します。これから LR と C が同時になります。はじめはセンターが同相で、次は逆相です。接続が合っていれば同相の時は大きく、逆相の時は小さく聞こえます。同相の方が小さく聞こえる場合は、センタースピーカーの接続を確認してください。次に LS の調整です。まず L と LS から同相で同レベルのセリフが再生されます。リスニングポイントから動かずに L と LS の中間に定位するように LS チャンネルの音声出力レベルを調整してください。LS の調整です。セリフが L と LS の中間に定位しているかチェックしてください。LS によっている場合、LS の音量を下げてください。L によっている場合は、LS の音量を上げてください。どこに定位しているかわからない場合は、この後の逆相音声で確認してください。次に L と LS から逆相のセリフが再生されます。この状態で L と LS の中間に定位する場合は、スピーカーケーブルの曲線が間違っている場合があります。ケーブルの接続端子を確認してください。LS の調整です。逆相で再生されていますので、音像は L と LS の中間に定位しません。もし L と LS の中間に定位するのであれば、スピーカーケーブルの曲線を確認してください。次に
RS の調整です。まず R と RS から同走で同レベルのセリフが再生されます。リスニングポイントから動かずに R と RS の中間に定位するように RS チャンネルの音声出力レベルを調整してください。次に R と RS から逆走のセリフが再生されます。この状態で R と RS の中間に定位する場合は、スピーカーケーブルの曲線が間違っている場合があります。ケーブルの接続端子を確認してください。では LS と RS がきちんと調整できているか確認してみましょう。LS と RS から同走で同レベルのセリフが再生されます。リスニングポイントから動かずに音声が LS と RS の中間に定位していることを確認してください。LS と RS の確認です。セリフが LS と RS の中間に定位しているかチェックしてください。もしどちらかに寄っているようであれば、フロント LR の調整からやり直してください。
次に2チャンネルステレオの音楽が再生されます。各スピーカー間で音色のマッチングが取れているか確認します。音色は種類の異なるスピーカーを組み合わせた場合に違和感を感じることがあります。L と R です。L と C です。C と R です。L と LS です。LS と RS です。これでスピーカー音量と接続の確認が終了しました。サブウーファーの位相特性と音量を調整します。AV センターに設定した LR チャンネルのスピーカーコンフィグレーションを選んでください。ラジを選択した場合、メインスピーカーは最低でも 50Hz まで十分な低域再生能力を持っているはずです。したがってメインチャンネルの再生にはサブウーファーを使用しません。サブウーファーは LFE チャンネル音声がある場合のみ動作します。この時、サブウーファーのクロスオーバー周波数はドルビーデジタルの一般的な LFE 帯域上限である 120Hz 以上であれば問題ありません。確認してください。スモールを選択した場合、
不足気味のメインスピーカーの低域周波数再生能力を補うため、サブウーファーを使用します。この機能をベースマネジメントと呼びます。そのため AV センターにクロスオーバー周波数設定機能がある場合は、メインスピーカーの低域再生可能な範囲で決定してください。その後、サブウーファーのクロスオーバー周波数を AV センターに設定したものと同じ周波数に合わせます。まず、音量を調整しましょう。理想的な調整後の特性は図のようになります。ここでサブウーファーだけがプラス10デシベルになっているのは、ドルビーデジタルや DTS などで作品を制作する際にモニターされた環境に合わせるためです。これは映画館でも同様です。2チャンネルのステレオ音楽が再生されます。この時、低域周波数はサブウーファーから再生されますので、サブウーファーの音量を好みに応じて調整してください。サブウーファーの位相特性を調整します。50Hz から 120Hz のピンクノイズが出ます。サブウーファーの位相調整つまみや切り替えスイッチを操作しながら、リスニングポイントで音量が大きく聞こえるところを選びます。同様に R や C で行います。
各スピーカーで位相特性が異なる場合は、合っているチャンネルの数で多い方を選ぶか、サブウーファーの位置を変えてみましょう。解決する場合があります。L、C、R の間で動かしながら確認してください。これで、すべてのスピーカー音量および位相特性の調整が終了しました。先ほども説明したように、長管での調整には限界があります。しかし、設定や調整を何もしないよりは、はるかに理想に近づいています。今後、使用環境や機器の変更があった場合にも、この手順で再調整されることをお勧めします。音声が画面に合わせて移動します。画面と合っているか確認します。ここで移動がスムーズでない場合は、再度スピーカーのレベルと距離設定を確認してください。お手持ちの AV センターに映像との同期を取るためのオーディオディレイ機能がある場合、プラズマディスプレイなどで発生しやすい映像の遅れに、音声の再生タイミングを調整することができます。これから再生される映像と音声が同期しているかチェックしてください。同期していない場合は映像が遅れていることが多いので、AV センターのオーディオディレイ機能で調整してください。